はい、これです。はい、そんなに？ちょっと嫌やな。なんで？生魚か片栗粉、二択やったんですよね。はい、ドン。バン。って言ってんのに買ってきた。アホやはーい、バリです。バリムです。そんなことある？今日はバリの持ち企画やから、バリからの挨拶です。逆逆。はい、今日の企画は、前バリのお使い動画撮ったのやろ、はい、はい、台湾人彼女のお使い、はい、どういう動画か撮って、まだ見てない人はクリックして、はい、見てください、見てください、はい、昔な、アリム台湾行った時でさ、動画撮ったやん、このお使いの動画、まだ覚えてる？覚えてるよ。何買ったとか覚えてる？なんちゃら缶、これそう、はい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 、ガス缶みたいな。今日は、パッ2ってやりたいと思って。日本で？はい、はい、前で見たらアリの探し方はなんか漢字見ながらやるじゃないから、多分別に日本台湾じゃなくても大丈夫やろうと思って、じゃあ早速行きましょう。はい、今日の動画もよろしくお願いします。はい、お願いします。せーの、レッツゴー。はい、これです。はい、読める？ちょっと嫌やな。なんで？いやいやいや、よくよく漢字見て、漢字で、絶対わかるで。はい、一番ちょっと発音いいですか？はい、ジータン。タン。タンっていうのは多分卵かな、なんかピータンとかのそのな、ジータン。でもジータンって、で、2番目、生鱼片。生鱼片。はい。三つ、小黄瓜。小黄瓜。最後、杏鲍菇。ちょっと待って、ちょっと待ってな。正直言っていい？うん。全部わからへん。マジ？ありえへんわ。私たち何年付き合ったん？もう4年ぐらい？で、こんな簡単の漢字も読めへん。ちょっと。理解できへん。ありえへん。私もう関西弁ベラベラです。ほんまに。じゃあ、鸡蛋。うん、鸡蛋、生鱼片、小黄瓜、杏鲍菇。まあ、これを買ってきたらいいんだよな、今からスーパーで。 Yes。 自信は何パーセント持てますか？ 5%。 やばいよ。いや、もっと自信読んで、自信持って。1個正解できたらいいかなって感じ。いや、あかん。マジあかん。3つぐらい。3つは限界。3つは正解しないならもう喧嘩する。 OK OK。 おかえり。どう？喧嘩なる。でもさっきちょっと考えたのは、あれもともと漢字弱いやん。漢字弱いよ、うん、日本人やけど日本の漢字弱いな、もうほんまにマジで頑張ったで。あの、もうマジ真面目にやったから。ほんまに？それだけマジで初めに分かっといて。あ、何もふざけてない。オッケーオッケーオッケー。じゃあ、はい、1個目、はい、ジータン。ジータン、これ正直ね、二択やったんですよ。お、二択。一文字目はジータンの G は鳥で、タンは卵、鳥か卵、二択やったんですよ。はぁ、これ選びました。おー、はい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 、卵やな。当てる？おっしゃーい、いいね。次、なんだっけ、生鱼片。生鱼片の漢字で見たらわからん。生魚かた、って言いますと、生魚か片栗粉、二択やったんですよね、でも片栗粉を買ってもうたら生魚わけわからなくなるから、じゃあ魚なんじゃないかなと。魚、生の魚、じゃあ刺身なんじゃないかなと、いろいろ考えて出来上がったものを、はい、ドン。
パン。ささみですね。これでどこからささみになった逆に。どこから。なんでささみと思ったの。だからさっきも話したけど、片栗粉ではない生の魚の肩。肩。魚って言ってんのに鳥飼ってきた。そうか、鳥かこれ。鳥やな。アホや。さっき当てたや、刺身や。刺身。刺身や。刺身じゃ何でもよかった。何でもよかったやん。マジで。刺身や。鳥の刺身。なんだ鳥の刺身。あります。食べる？食べる？この場で。食べへんやん。うわ、マジで。ありえへん。魚魚って言って言いながら鳥飼った。アホやな。アホやもう。まあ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 、で次次、はい次は小黄瓜。もうこっから頭真っ白になりまして、うん、この言葉すら出てこへんかったスーパーで。小黄瓜は漢字あるやろ。ありますね。やろ。この漢字見て小さくて黄色い何かやと思ったんですよね。うん、この見た感じな。はじめそっから始まってん、俺のこの頭の中は。小さくて黄色い何かって果物しかないなって俺は思ったわけよ。レモンとかみかんとか思ったわけですよ。でそれでひっくるめて、じゃあ最後の漢字ホワの漢字は何なのか買ってまいりました。はい、せーの、はい、ドン。かぼちゃ。小さいかぼちゃ。残念。めっちゃ惜しい。でもかぼちゃってコアの感じあるよ。何コア。そうそうそう。何コアやろ。そうそうそう、うん、小さくて黄色いコア。何コア。確かにな、感じで見たらそんな感じやな。じゃあ正解教えてあがるか。うん、キュウリ。キュウリ。キュウリ。だから黄色とか関係なくで、キュウリは小黄瓜といい。マジで。ほんまに。ほんまに何回も言ったやん。前回バリのお使いも、あ、キュウリやなの時バリもシャオハンコアと言ったけど、動画の中じゃなくて。だからいつも私の話聞いてない。ほんまに惜しかったな。あーもう、あー最後あるから、あと1個あるから。そんな、はい、最後シンパオク。もうこれに関しては漢字で連想するものが何もなかった。杏仁豆腐の魚のなんかみたいな、なんかわけのわからん言葉が出てきて、はいはいはい、もう何やねんと。でも真ん中に魚が書いてるから、魚でなんか包んでるやんこれな。でも両サイドの漢字を見た時に、いやもう無理やと思って、どれか一個に絞らなあかんと思って、俺は一番最後の漢字に絞って。おお、はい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 、はい、一番最後の漢字はこれなんじゃないかなと思って。うん、もうほんまふざけてないで。ほんまに、ほんまに俺絶対これなんじゃないかなと買ってきました。 OKOK、 はい、いきます。いいですか、うん、はい、せーの、はい、ドン。麻婆茄子。だってこの漢字がね、3文字目と似てるし、もしかしたら中国語から来てる日本語の漢字なんじゃないかなっていう。で、麻婆茄子。麻婆という日本語ある？なんやろ。だからこれは絶対似てる漢字ではなくて、もう中国語や。うん、こってり味噌味、ニンニク風味って書いとったからバリに食べれるかなと思って。絶対正解じゃない。はい、間違えてる。違うか。違います。エリンギ。エリンギ。エリンギっていうこれ。さく、これは無理やわ。え、前成功したのこれ。間違えてエリンギ買ってきた。で、あれエリンギ買ってきた瞬間は私教えてあげた。これ漢字はシンバオクだよ。まあ、これが僕の今の中国語レベルです。ありえへん。とりあえず台湾に留学しに行きたいと思ってます。今後もまたよろしくお願いします。はい、じゃあこの動画がいいと思ったら、グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。せーの、元気。バイバイ。バイバイ。鶏肉刺身。